いいよ、どうぞ。うん、さっきのさっきの。うん、いいよ。せーの。そう、すっごく良くなってるんだけど、最後の今言ったタタティタティタタの時を、もうこれだとちょっと難しいのかもしれないけど、ドドミドうっすらみたいな感じだから、最後のほんとつま先のとこをちょっと頑張る感じ。ちょっと一回やってみ、最後だけでもいいから。すごく綺麗になったよ。じゃあ下の段だけでしょうか。よ、せーの。よ、もう一回言って、せーの。そういうこと、そういうこと。ちょっと分かった。最後プッツって切れないように、こうゆっくり頑張ってみたいな感じで上げてくる。分かった。じゃあ最後もうとどめで頑張って、もう一回最後ラスト。いいよ、最後だけね。うん、そこだけいいんじゃない。うん、せーの。もう一回いく。せーの。ペダル忘れてるよ。せーの。そう、綺麗になったじゃん。いいじゃん、いいじゃん。オッケー、大丈夫。うん。